新しい長崎が始まる。長崎文学探訪第2回は山本周五郎壱岐の島をご紹介します。物語の舞台は江戸時代の壱岐。列強の船が日本各地に押し寄せ、世情が不安定になっていた頃の話です。主人公の吉蔵は貧しい農家の次男。将来は農夫ではなく人の上に立つ偉い人間になりたいと勉学に励んでいました。ところが母のお民は吉蔵が書物を読むことに反対します。壱岐は島に生まれたものなら忘れることのできない原稿の激戦地。武家は一人残らず討ち死にし、農民たちもまた多くが犠牲になりました。またしても迫り来ようとしている国難を前に、お民はこの島の女性たちの血に伝わる魂の叫びを吉蔵にぶつけます。私たちはお国のために米を作る。自分一人のことだけ考えるようなものはこの島から出て行っておくれ。心を打たれた吉蔵は思い悩んだ末にある決断を果たします。現在美しい自然で多くの観光客を魅了する壱岐の島。ここに暮らす心穏やかな人々は皆命を懸けてこの島を守り抜いたお民のような女性たちの末裔なのです。